作ったのに今びっくりしたね。あれそんなに美味しいの？あれだったらなんか硬いの。美味しいだったけど、そんなにとは思ってない。皆さんこんばんは。塩とどっちがうまかった？皆さんの方は台風の影響はなかったですかね。阿蘇公園の方は、園内で木が何本か倒れたという被害がありましたけども、今日ですね、開園することができました。またこうしてですね、夏触りを行っております。あと今日明日2日間だけですけどね、元気にやっていきたいと思います。まずはゾウさんの紹介をしていきましょうか。奥に、建物がありますけども、そのそばに、大きなゾウさんがいます。ちょっと皆さんから見えにくいかもしれませんが、あの子はですね、オスのゾウで名前をタカと言います。20歳になる子です。これからですね、トレーニングを、おしてきますのは、今こちらにいます。小さなゾウさんいますね。名前をメイと言います。今年12歳になる女の子です。はい、まずはですね、皆さんにメイちゃんの方から挨拶をしてもらいましょう。はい、元気よく挨拶くれました。ではですね、これからトレーニングを、やっていきます。まずはですね、ゾウさんの私たちが毎日足の裏をチェックしています。はい、こちらも足をしますけども、この足の裏にですね、時々小石やなんかがね、刺さったりすることがあります。でそれをそのまましていますと、傷を作ってですね、財布の場合には立てなくなることもあります。そうしたことがないように毎日チェックをし、悪いところがあったら削ったり、あるいはくすぐったりしています。こうしたことをするためにですね、この阿蘇動物公園ではトレーニングをしています。最初の挨拶で頭を下げたのも、実は頭の上の方に異常がないかどうかというために教えたものです。はい、では続いてですね、今度はゾウさんの耳の裏をご覧いただきましょうかね。たくさんの筋が張ってます。まるでキャベツの葉っぱのようですね。これはですね、血管になります。ゾウさんですね、小さな動物ですけども、私たちのようにですね、汗をかいて体温を調節することは、上手ではありません。では、暑い時どうするのかと言いますと、この耳の裏にですね、あります血管に血を集めます。で、耳をパタパタと内輪のように動かします。こうやってですね、血管の中の血を冷やして、それを体中に送って体温を調節しています。で、それでもね、追いつかない時には耳の裏にですね、直接水をかけたりしてですね、さらに体温を下げることを行います。はい、ではですね、続いて今度はメイちゃんの口の中をご覧いただきましょうかね。正面の形からちょっと見えないんですけども、説明していきましょうかね。ゾウさんの口の中にはですね、全部で4本の歯があります。ね、体大きいですよね。数は少ないです。上下右左各1本ずつです。この歯でですね、私の持っています枝ぐらいバリバリと食べることができます。で、この歯ですけども、人間は一生の間に1回しか歯が生え変わりません。ところがゾウさんはですね、一生の間に5回も生え変わります。生え変わるたびに大きな歯になってきます。最終的にはですね、人間の足の裏ぐらいの大きさの歯が生えてきます。はい、大変便利な歯をしていますね。で、口の中の歯はですね、なかなか皆さん見にくかったと思うんですけども、それ以外にも先ほどからですね、皆さんが見ている歯というものもあります。それは何かと言いますと、この長い鼻の横にあります2本の牙、これも歯の一種です。私たちで言いますと、上の前歯、門歯が変化して伸びたものです。この牙はですね、一生伸び続けるという性質があります。この牙を使うとですね、はい、私のような人間はですね、軽々と持ち上げることができます。普段ですね、この牙はですね、木を掘ったり、あるいはですね、木を倒したり、木の皮を剥いだり、あるいは仲間同士ですね、喧嘩をするとき使ったりしています。
はい、今いろいろ集まった姉ちゃんですけどね、これから姉ちゃんにですねおやつをあげましょうか。バケツをね今持ってくれました。このバケツの中にはですね姉ちゃんの好きなものが入っています。我慢できないようですね、早くくださいと文句言ってますけども、じゃあちょっと並べていきましょうか。まずはこちらさつまいもですね。それからバナナ、続いてリンゴです。最後にニンニンです。この4種類おやつが並べました。これからですねどの順番からあるいはねどのようにして食べるのか、そういったことをね注意をしながらご覧ください。ではどうぞ。さあまずはバナナからいきますね。それからさつまいも、リンゴ、そして最後はニンニン、いう順番に来ました。はい、ゾウさんはですね実は甘いものが大好きです。あら、鼻にまだリンゴを持ってますね。リンゴを持ったままに食べたということですかね。はい、甘いものはね姉ちゃん大好きです。で大体ですねリンゴとかバナナそういったものからね食べる傾向にはあるんですけども、実際にどれか食べるのか、姉ちゃんのその時の気分次第です。はい、ではですね今度は大きさを変えましてこちら、見ますか、ピーナッツです。このピーナッツをですねここにばらまきましょう。これからですね姉ちゃんに食べて、もらいますので、どのようにですねちゃんとつまれるのか、ご覧ください。ではどうぞ。高級品やったらバナナとかリンゴとかあれはカレーパンクサクサ。はい、まとめてですね鼻先でつまんでますね。ちゃんとね一個一個でもねつまむことができます。象の鼻はですね私たち人間で言いますと鼻と上唇、これが微妙と伸びたものです。私たちもね鼻の下で鉛筆を挟むことができますが、それと同じ要領で象さんは鼻先で物をつまむことができます。大変器用でですね、つまようじぐらいのね細い枝でもねつまむことができます。でそれで耳の穴がかゆかったらほじほじと書くこともできます。はい、では続いて象さんのね今度はお水を飲むところを見ていただきましょうかね。こちらバケツの中にですね黒っぽい液体が入っています。これは黒砂糖を溶かしたものです。甘いですからね姉ちゃんも喜んで飲んでくれるでしょう。今度はですね水を飲む姿をご覧ください。ではどうぞ。はい、鼻で一度吸い込んで溜めたものを改めて口に吐き出して口から飲んでいます。鼻をですね袋の手から飲むわけではありません。はい、続いて3口目。はい、飲み終わったらそして姉ちゃんをフラッシュしています。このつまの通りになりますとですね、一口で一水で10リットルぐらいの水を吸うことができます。今のバケツにはですね5リットルの水が入ってますので、それを3口で姉ちゃんは飲むことができました。はい、今ですね鼻を飲む水を飲むとき使った鼻ですけども、この鼻を使ってですね姉ちゃん楽器を使うこともできます。この楽器というのはこちらハーモニカです。これからですね姉ちゃんに吹いてもらいますので、その音色を聞いてください。ちょっとなんかはい、奥の方ではですね、タカ君もハーモニカを吹いています。あら、姉ちゃん落とした？頑張って。頑張って。は
はい、上手に吹いてくれました。動作はですね、拍手ありがとうございます。動作はですね、鼻などは私たち人間と同じように2つあります。その鼻でですね、吸ったり吐いたり息をしています。呼吸をするためにですね、一緒の音色を奏でることができました。はい、メイちゃんですね、今こうしてハーモニカを吹いてですね、音楽が得意だということをお聞きしましたけれども、それ以外にも得意なことがあります。それはこちら、スポーツ、サッカーをするものですね。昨日はですね、日本、北朝鮮に勝ちましたけどもね、それを再現するからちょっとこれからメイちゃんね、サッカーを始めてますので、その様子をご覧ください。見えるのサッカーボール。あ、サッカーボール。なんかラジカセみたいに見えたもん。あれどこなの？おお、すごいね、力。はい、偉いね。メイちゃんボールあったら。パンで割れるって。メイちゃんですね、大変強いキック力があります。時々ですね、ボールがこの運動場から出てですね、メイちゃんで蹴ったボールがですね、時々、この運動場から出てですね、ネットの方に飛んでいくことがありますのでですね、ボールの上ですね、しっかりご覧ください。どこへでも蹴るかわからんってことだよね。はい、さよなら。メイちゃんがですね、すぐそばでですね、ボールを蹴るとちょっと怖いんですよね。ボールが特に非常に痛いんですよ。メイちゃん、ボール取ってきて。はい、ですね、ボールが今プールにですね、落ちてしまいましたので、ちょっとメイちゃんに取ってきてもらいましょう。今ここにプールがあるんですよ。結構ね、水深が深いんですよ。あら、パス見当違夜うのプールに入る嫌だったな、メイちゃん。取ってきてちょうだい、メイちゃん。全然違はい、うよ。今ザブザブとボールを取りに行ってくれます。メイちゃん。あれ、上手に持ってきてくれるかな。高まりでかい。はい、鼻をね、勢い使って今持ってきてます。はい、ボールもちゃんと持ってきてくれました。ありがとうね、メイちゃん。はい、じゃあもうちょっとボール蹴ってみようか。はい、頑張れ。怖いよ。おお。ボールがちょっと頼ってしまいましたね。ちょっと、振り返ってですね、これからボールを拾いに行きます。その後ろにいたボールはですね、ちゃんと投げてくれるんですけども、このね、堀がですね、ちょっと深くてなかなか上がるのね、大変なので、ちょっとメイちゃんにね、手伝ってもらおうと思います。メイちゃん、助けてあげて。はい。小さくですね、大変体重が重たいんですけどね、メイちゃん上手に抱き上げてくれました。はい、メイちゃん頑張って。で、今こうしてですね、メイちゃんとサッカーをして遊んでますけども、実はこれメイちゃんよりも自由係の方が大変です。メイちゃんがね、遠くに蹴るたびに自由係が走って取りに行かないといけないので、実はあなたの方が大丈夫でした？ごめんなさいね。メイちゃん、もしもし、助けてあげて。はい。はい、助けてあげて。はい、こちらのチーム係の場合は、最初の回でカウンターを助けてくれました。はい。さあ、じゃあ、ウォーミングアップはこれぐらいにして、まだある。今度ですね、これからメイちゃんのですね、PK を行いたいと思います。PK と言いましても、ゴールキーパーは立ちません。ゴールでなくてですね、メイちゃんが、シュートをするという感じです。なかなかね、結構、最近、シュートをする決定力がですね、率が上がってきました。
さすがでちょっと外したんですけども。いやいやでもいいんじゃあまず1本目決めましょうかね。はい、1本目に入りました。ナイスシュートです。前半はですね、結構外すことが多かったんですよね。後半は枠の中によく入るようになりました。さあ、2本目いってみましょうかね。ちょっとボールが転がるかな。おお、2本目で決まりました。今何度かね、こうメーターのボールを蹴っていますけども、決まった足で蹴っているのに気づいた方おられますか？おられないですね。これからですね、メイちゃん、ボールを蹴りますけども、どの足で蹴るのかですね、ご覧ください。それがメイちゃんの利き足になります。はい、今ね、見ていただきましたように、右の前足でいつもボールを蹴っています。メイちゃんはね、右利きだということが言えると思います。はい。もう数が結構強いな。続いて4本目いってみましょうか。まだちょっと前近くになったもん。しかも落ちちゃった。風のメイちゃん助けてあげて。4本目は外れてしまいましたね。結構いいとこ行ったんですけどね。残念です。はい、助けてあげて。はい、じゃあ気を取り直して、5本目決めましょうかね。今4本蹴って2本入ってますね。ボールが入ってきました。はい、5本目決めましょう。はい、5本目決まりました。はい、5本目、一に決まったところでこれでお伝えしましょうかね。5本蹴って3本入りました。はい、ではですね、最後にメイちゃんの方からもう一度大きな声で、挨拶してもらおうと思います。びっくりしないでくださいね。この後ですね、ここ、この運動場でですね、木の葉のおやつを用意します。それをですね、今まで奥にいました高橋君にですね、こっちに来てもらって食べてもらおうと思いますので、先にご覧ください。ですね、今日はですね、台風の影響で強い風が吹いております。なんとかですね、気をつけて、タオルをですね、楽しんでください。どうもありがとうございました。仕切られてるのかでっかいちっちゃい欲しかったのにな。全然欲しくないな。こっちに来れんかった。あれ持ってたら強くなった気になる。